エキゾチックショートヘア4歳たる。ママ53の腹の上でくつろぐ俺。珍しく甘えん坊モード。可愛すぎて産んだかも。いつもなら即抱っこ拒否して逃げるけど、今日はそういう気分ね。たまには抱っこされるのも悪くないんだね。